動画開始。赤谷最核心部分、3段の滝来てます。凍ってます。素晴らしい。今日のメンバー、今日はちょっとここでくつろいでます。猫出しの、猫だけの主、市原さん。中央階段の主、江村さん。あと、ちょっと映せません、相棒は。すごい。あと、若宮さん、赤い長井さん。あと、いつものたくさん。なんかマイナス10度以上あるそうです。以上、寒い。これ以上できません。